Welcome to Gundam Rain. どうもしゅうさい。あ、やべ。買い忘れて。出撃する地点を決めるのだ。ジェット 4C に行くという流れなので、まあ、あえて逆をついて A 行こうかなみたいな。 B かな、 B かな。ちょっとまあ途中考えましょう。指揮官から指示が届いている。兵士たちよ、今こそ我らの力を見せつけるのだ。拠点をいただきました。おせっかいかもしれないが、ちちち敵の身の目は覚めたかい。自軍戦略兵器出撃する機体を決めるのだ。ガッチリ防衛入ってんな。指揮官から指示が届いているぞ。もらった。まあ今白衛戦で 20% ぐらいついちゃうんで、相手にしたらまあ無理して攻めるぐらいだったら守った方がいいよねっていう、本当そういうレベルになっています。許すまし。指揮官から指示が届いているぞ。ミノフスキー粒子量減衰、レーダーが回復したぞ。戦略兵器が破壊された。拠点を奪取。すまない、退避する。心配ない、修理は任せろ。まあ攻めていくスタイル。この間にね、チャット入んないと機体がなくなっていくんでね、そこが難しいところです。連続で撃破。補給機を破壊したぞ。安心しろ。協力させていただきます。点をいただいた。敵はそれに任せる。自分戦略兵器が出撃された。軌道範囲まで運搬を頼む。あの1なんですけど、来てくれた、ありがとう。1です、よく生き残ったなみたいな。最近こいつが楽しくてね、なかなかいい人ですね。バーザムですね。指揮官から指示が届いている。回収完了だ。まあ、安全にセーフティーファースト。
爆風武器をカットしないからな。爆風武器をカットしてほしいよな。最後まで付き合ってもらう。補給機を破壊したぞ。安心しろ。拠点を制圧しました。指揮官から指示が届いているぞ。修理のところに指揮官を破壊。なんていうことでしょう。敵軍戦略兵器が発見された。直ちに出撃する機体を出撃する地点を決めるのだ。なかなかこの状態から本拠地いけないのがなきついよね。相手はもう完全に受けてますからね。自軍戦略兵器が設置された。機動範囲まで運搬を頼む。協力させていただきます。ではでは落ちるよ。目は覚めたかい。まあ、11時の突に合わせたいところですな。出撃する地点を決める。機関から指示が届いている。失敗ない。修理は任せろ。この拠点は俺に任せる。修理が終われば前線復帰だ。回収完了だ。当然ノーロックでね、あれはやらないともったいない。最近この武器ノーロックの方がいいんじゃないかというか、オーバーヒットしてるのも、ね、実弾走行 6% がつきました。素晴らしいですね。どうせもうガチガチに硬くなってほしい。他のについては出撃する地点を決めるのだ。敵は毒だ。自軍戦略兵器が設置された。機動範囲まで運搬を頼む。フロスタイプか。コスト低いですかね。ここで機体使い戦略兵器の破壊に成功した。まあ死んだ。出撃する機体を選ぶがいい。指揮官から指示が届いているぞ。核を通すために 1A は2回あ1機目不甲斐ない結果でした。ということでしょう。まあ、ここにたくさんいるってことは、
その分、ああだけど厳しいな、少ないな。戦略兵器が破壊された。まあいい。戦略兵器が破壊された。指揮官から指示が届いている。なかなか入れないね。まあそんな簡単に入れないんですけど、まあそれここは入りづらい。回収しろ。敵本拠点接近。チャンス。戦略兵器を破壊する。ナイス。甘くしないでよね。出撃する機体を選び、出撃する地点を決めるのだ。素晴らしい。だけど KD さんのが相当きつい。自軍戦略兵器が設置された。相当きついですね。機動範囲まで運搬を頼む。まあ次の突の時にしっかりと4分出撃する機体を選ぶ、出撃する地点を決めるのだ。敵はどこだ。最近健康時なんで夜眠くなっちゃうんですよ。いやいいくらですけど11時とか11時に眠くなっちゃう。11時ぐらいにもういやこの前ガンをやりながら初めてですよ。 あのアクシズ居住区だったかな、今週は私のアップじゃないですか、取ろうかなと思っていたんですよ。バック武器は食らう、寝落ちしましたからね。気が付いたら A ぐらいに特攻してて、あこれもうダメだと思って、なんとかその試合は耐えましたけど、速攻もう夜眠くなっちゃう。特に今日なんかは結構花見とか行ったんで、それつくちょっともうたまたましい感じですか、バテてます。敵のミノフスキー粒子3分の1、一時的にレーダーが無効化される。これで取ろう。だい目は覚めたかい。補給機を破壊したぞ。出撃する機体を選ぶが出撃する地点を決めるのだ。まあ、実弾の方からまず使って、その後ビームですね。どっちを使うかはっきりした方がいいので、自分戦略兵器が設置された。ルード中に切り替え、機動範囲まで運搬を頼む。拠点をいただきました。指示が届いていると。最後を取られるなんて、そんなことからは逃げられませんよ。今この機体のせいですね、ジオン兵が滅亡してますね。まあ機体があっち行ったこっち行って、まあもうそうなんですけど、まあだから動物戦が非常に多発してるんです。このゲームは動物戦ゲーム。
くないっての戦場に命かけてどうする。出撃する機体を選ぶがいい。いやーこれ厳しいな。ここではまだ使わない方がいい。うん、ゴールってしたいわ。まあ、これは止まって1回使ってその後3分出撃する地点を決めるのか。なあ、まあね、もうなんか何でもできちゃうからな、オールレンジでね。なかなか被弾面積の部分とかでもしんどい思いをしてますね。軌道範囲まで運搬を頼む。指揮官から指示が届いている。手遅れになる前にな。痛いですね。突っ込んでこいつで 4C 突っ込んでからのみたいな。よいしょ、距離を詰める。行け。出撃する機体を選ぶ。出撃する地点を決めるのだ。指揮官から指示が届いているぞ。さあ、ラストチャンス。銃はそっちじゃなくて攻めに使わなきゃ意味ないんやねんの。ではでは、お次に参りましょうか。自軍戦略兵器が設置された。軌道範囲指揮官から指示が届いている。拠点を奪取しました。おっしゃ！おー！敵軍戦力ゲージが残り、出撃する機体を選ぶがいい。出撃する覚悟決めろ。一個決めろ、突っ込め。覚悟決めろ、逆転やで。あー、足りなかった。作戦時間が残り1分を切った。いい突だった。拠点を奪取。ミノフスキー粒子量減衰。レーダーが解除したぞ。
指揮官から指示が届いているぞ。ジオさん、ギリギリね、ちょっと殴れたけど、ワンカートでギリギリいったかなっていうぐらいなんで、本拠地を 25% ぐらい攻撃しなきゃいけないっていうのはちょっとめちゃくちゃですね。おかげで今週はこういうマップが多くて、 KD 戦のマップになるともうジオンが完全に不利っていう状況なので、厳しいですね。本拠地を 25% 以上殴んないとジオンは巻き返せないっていうね。20%、今回は 23.4% でしたけど、ナチュラルに 24% 以上殴んないとジオンは、本拠地を 24% 以上殴んないと勝てない、最低でも 20% 以上って、そういうゲームです。普通にやってたら連邦が勝つっていう状態になってるので、いやー、良くないと思いますよ。いいんだけどとは言えないよね。うん、個人の評価だ。めちゃくちゃな状態になってるんですけど、おかげで連邦は同軍ばっかっていう話見てたんですけど、招待システムもそこに輪をかけていろんなことになってるんで、いやあかんでしょって思いますけどね。僕はパワープレイカーよりこっちでしょ、かんだろうと思いますが、どうするんでしょうか。この状態のままずっと行くんでしょうか。このなんか、まあわかんないです、召喚船長だけの話かもしれないですけど、カオス極まってます。次勝てばよい。マップによってはまあ一矢報うこともできるんですけど、今週のマップは特にそのなんかジオンがしんどい競輪戦メインの、競輪戦というか見開きのマップでの競輪戦メイン、トリントンもそうですし、シャングリラもそうですし、まあここはアクシス90区もそんな感じになってますし、で当然今の城郭都市もそうみたいな、全部そう、大体そうみたいな感じで、なかなかですね、今週はジオンやってる人が少ないんじゃないか説があるぐらい。そういうレベルですね。マップで、まあ、ある程度どうにかなるところはあるんですが、それを差し置いてもちょっとこの被弾面積とかなんか結構ないい感じの差になってるんじゃないかなという気はしますけれども、連邦とジオンで同じようなダウンポイントの設定の仕方をしてるんですけど、分けた方がいいんじゃないかなという気はします。そんな感じでございました。それでは今回はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。シルビでした。